大宮大寺像ちょっと行ってみましょうかね。これまっすぐ行けるのかな。あれ行けそうもないな、これ。これはちょっと無理かな、これ。行けそうかね、どうかね。あの付近だけどな、あの付近。あの辺やけどね。あの辺からあの辺やな。行ってみましょうか。もう水が流れてる。はい。もうね、この1週間ぐらいで稲刈り始まるらしいんだけどね。今年は豊作だそうです。本当に今年は、ね、8月が気温低かったんでね、9月、10月がもう10月になってまだこの暑さやもんね。今日も32度、何度やったかな、34度ぐらいだったかね。車でやっても33度とか4度とかって、ね、出てるんでね。この阿部道を歩いて行けるはずなんだけど、どうだろうね。あれ、そこから行けるか。そこから切れてるね。あのね、看板があるんやけどね、後のね、石碑かなんかあるんやけどね。ずいぶん昔なんでね、行ったんが。おお、行きますわ、これ。ありがたい、ありがたい。切ってあるからね。買ってあるから。あれ？あら、行かれない。どうしましょう。これ行けるかね、これ。どの辺やろうか。あの辺やろうな。あの辺か。これ行けるか。ここ行ってみようか。こっちの方がまだね、草が生えてないから歩きやすい。ここ、飛鳥になるのか、飛鳥村になるのかな。ここは、柏原市になっちゃうかな、これ。いやいや、この辺は飛鳥村やな。どっかその辺まで飛鳥村や、その辺まで。どこ、ここあの辺が飛鳥村の境やわ。飛鳥村なんでな。あ、これは行かれへんわ。ここまで順調に来たんやけど、この後が、行きませんでしたね。渡るに渡れんし、どうしよう、これ。これ。ここまで来れたんやけどね。この後がもうこんな状況ですわ、これ。彼岸花が家も枯れてるからね。あっこじゃうかな、あのあっこ。おそらく。どうしましょう、これ。どうもこうも、こっちから行っても右行こうか、これ。あぜ道を。いやー、バッタがすごいね、これ。バッタがこれ。あら、これは、残念やね、これ。これね、もう蛇がうようよしとる、これ。やっぱりダメか。こっち行くか。ああ、バッタがすごいね、これ、これ。こんなにバッタでおんのかいね。だいたい夏やで、あんたらのね、生活の基盤は夏やけど、今頃、何やこれ、この数は。はあ、すごいバッタやで、これ。おいおい、すごいすごい。こんなにバッタでな、夏じゃないんやかな、秋やで、もう。ねえ。まあな、暑いからね。ここまでやってきましたけど、あ、ここ開かれるかね。やっぱり道路を歩いた方が早かったんちゃうか。道路を。はい。いやー、バッタだらけや。これ、すごいすごい。ここ歩いとるだけでもすごい数やからね。ねえ。100匹、200匹は飛んでたね。もっとやるな、これ。すごい数や。はい、ここ上がろうか。残念でございました。これどうして上がる？あ、これ上がらんとしゃあないな。よいしょ。あ、いたいたいた。そのまま落ちちゃった。最初から道歩いとけよ。稲穂がいっぱいですわ。もうちょっとやからね。こっちは飛鳥の方面ね。飛鳥の方面やけど何も見えんな。ちょっとね、目印になるような建物見えない。こうしたら、
道路から左行ってみましょうか。今日はヘグル城をずっと回ってたんやけど、ヘグル城の古墳をね、ヘグル城の古墳はいろいろあるんやけど、前方後円もあったな。石室の中も入ったんやけどね。これ左やな、ここは道路があるし、記憶が間違いなければやね、そんな変なんだけどね。なんか石碑かなんか建てたんやけど、ずいぶん前歩いたことあるけどね、何年ぐらい前やろ、5年ぐらい前、こんなんやったかな、この道が。こんな道じゃなかったな。ああ、なるほどね、この道がこれ解除されたよね、これね。あ、ここにいる三浦さんに、こっちが宇根部山にね、見えますよ、これ三浦さん、これ三浦さんです。でこれ天ヶ島の丘ですね、これね、天ヶ島の丘なんだ、これ何やったっけ。ああ、かぐ山でございました、天の角山でございました。天ヶ島の丘はどこだ。天ヶ島の丘はずーっと一回回って一回回って、いやこれじゃない、こっちやな、こっちですね、こっちが天ヶ島の丘ですわ、もう展望台はないあれね、はい、まあ、一周回って、この辺までがね、飛鳥だと思いますわ。今日飛鳥優勝だな、飛鳥は放置地がないぞ、もうどこ行ってもね、もう田んぼ放置がすごいんでね。あれなかった、これじゃなかったんかいな。ということでどこやろ、残念でございました。この辺やと思って来たんだけどね、残念、わかりませんわ。この辺はこの辺なんだけどね、どこやろな、大寺と宮寺だ、宮寺でございます。ずいぶん探しとるけど、もうここは刈られてますわ、これ、まあ、1週間ぐらいいないうちにもう始まる言うて、もうここは始まってますわ。あれなんかあんねんかな、あそこ1時間かな、あれどこか行けんだから。ああ、分かった分かった、もっと先やわ、ほらみんな来てはるやろ、あっこあっこ、分かった分かった、あれですわ。あんな先あったかな。あの、飛鳥の、あれはどこやったかね。飛鳥の、首塚か。首塚辺からずっと歩いてきた。だいぶかかったんだけど、この辺やった記憶あるな。なんかいらっしゃるんだよね。これ、もうちょっとね、もうちょっとね、感じくらい。ほら、こんなとこもやっぱあるんやわ。これどういうことだ、ここは。全然やってないの、ここ。ここはまだね、あの、稲からして、あの、向こうね、稲植えてあるけど、買ってあるんだ、ここにはね。ここは草取ってあるんでね。まだ管理されたみたいやけど。これもう買ったちゅうことかね。稲からしたちゅうこと、これ。そんな感じなんだけど。ちょっとどうやろう。早いな。ここでもな、ここは。ここが、石碑が立ってるとこですわ。こんなんやったっけ、前来たとき。なんか全然雰囲気違うんだけど。私が思ってる雰囲気とね、こんな感じやけど。ここやったっけ、ずーっと確かだいぶ歩いてきた記憶あんねんけど、はい、じゃあ行ってみましょうか。ここは飛鳥村、はい、これね、飛鳥村なんていうのは、
大空跡になってる、なってるね、大宮大空跡。はい、あのね、今歩いていた人たちはね、どうも飛鳥村の観光課の方でちゃうか、私の顔はじろじろ見られたんだけど、声かけてくれたらいいのにね。あれね、あそこね、はいはい、あそこは天ヶ瀬、かぐや山のね、東側なんだよな。ちょっとやっぱり前、昔来たイメージと違うな。あ、これやったんちゃうか、ほんなら。いやー、これもないな。これも同じ大宮跡になっとるけどさ、大宮大寺跡。この辺にその宮跡があったんですかね。はい、同じ状況ですからね。どっかその辺でリタイアした言うてやったな。どっかやったっけ、あの先やったな、水落遺跡やったかい、水落遺跡やったかい、あの辺でね、リタイアしていたんだけど、これに何かある、ほら看板が。こんな看板は昔なかったぞ。おお、そんな広かったの。150m、200m 広いわね、これ。そやけど、これでは観光客をおいでいうでも、これ、どうしましょう。これではね、これではどうしようもないね、この塔だけではね。ちょっとなんか考えたいよねな、これな。宮跡ね、飛鳥にとにかくあの跡、宮跡が全くね、建物ないんでね、ちょっと考えないかな。車がこんなとこ走るのかよ。ああ、そんな飛ばさんでもお父さんよ。危ないぞ。おいおい。あの飛ばし方、すごいわ。こっから首塚までどれくらいかかんねやろ。まだ500、600メーターもっとあるかもしれんな。